本日僕が使っている工具箱を紹介したいと思います。何かと日常整備で持ってると便利だなっていうのが、まずこのギアレンチと言われる。僕が使っているのはこのコンビネーションタイプで、8mm とか 10mm、12mm とかが便利かなというのが一ついます。次、2段目。やっぱり一番あったら便利と思ったのがこのニードルノーズプライヤー。全長長めのやつとかがあったりすると、拾ったりするのにも使えるし、ホースつまんだり、クリップつまんだりとか、用途は様々なので、これも一つあった方がいいかなと思います。最後3つ目。これだけセットっぽい感じの紹介になっちゃうんですけど、8分の3のラチェットとソケットセット。で、これもセットで買うと高いんで、さっき言ったその8、10、12、14、17ぐらいまでを一通り揃えておくのと、あとこのラチェットハンドル。これがあると、いろいろ分解して組んでできるかなっていう。他にも、工具にまつわる要望等あれば、コメントの方にお願いします。